現在 FM シーラーを使い施工しています。この後乾いてから中身に作業へと移ります。外壁塗装4階の中塗り作業です。現在二段性フィーラーを使い施工しています。埼玉県川越市の現場から。外壁塗装4階の仕上げ作業です。現在範囲液体2液を使い仕上げ塗装を行っています。屋根瓦の塗装です。屋根フレッシュ2液シリコンを使い仕上げ作業を行っています。この後乾いてからもう一度塗っていきます。
使い施工していました。この後乾いてからもう一度塗っていきます。小袋雨戸の塗装です。半よりた2ミリを使い施工しています。小袋はまだまだ半よれたりに使い施工しています。切り桶トタンの塗装です。下にハイポンファインレクロのサビ止めの塗装と現在仕上げ塗装に半よれた2液を使い施工しています。